ただいまより第49回岐阜市家庭の日推進大会を開催します。この大会は毎年岐阜市教育委員会と岐阜市青少年育成市民会議が主催しています。昨年と一昨年は新型コロナウイルス感染拡大防止のため YouTube 配信での開催でした。今年は YouTube 配信に加え市民会議役員がブロックごとで一堂に会して大会を開催します。この大会で視聴者の皆様がこれからの家庭や地域の在り方について考えていただく時間になれば良いと思います。中央の動画は第1ブロック青少年育成市民会議が取り組んだお絵かきエプロンの展示の様子です。第1ブロック内の小学生を中心にたくさんの作品展示の応募がありました。これらの作品を見ながら第49回岐阜市家庭の日推進大会に楽しくご参加ください。申し遅れましたが本大会の進行役は岐阜県立岐阜城北高等学校生徒会が担当させていただきます。よろしくお願いいたします。岐阜県は県の条例で第3日曜日を家庭の日としています。家族みんなで話し合い楽しみ合い協力し合える豊かな家庭づくりを進めています。新型コロナウイルスが蔓延してからは家族や地域住民とのコミュニケーションが大きく減ったと感じています。私たちの生活を豊かにしていくためには日々のコミュニケーションが大切だと思います。動画を見ていただきながらこれからの家庭や地域のコミュニケーションのあり方について考えていただけたら嬉しく思います。はじめに岐阜市青少年育成市民会議会長柴橋正直市長が挨拶をいたします。皆さんこんにちは、岐阜市長の柴橋正直です。日頃は地域の子どもたちの健全育成のためにご尽力をいただき誠にありがとうございます。また家庭の日推進大会の開催にあたりご尽力をいただいている皆さんにも心から御礼を申し上げます。さてこの家庭の日推進大会にあたり一言皆さんにメッセージをお送りしたいと思います。さて皆さんのご家庭ではそれぞれ家庭のルールですとか決まり事を決めておられるでしょうか。私も子供の頃思い出しますと私自身は妹が3人いる4人兄弟の一番上の兄でしたので、そして両親も仕事をしているという、まあ、そういったことからさまざまな家庭でのお手伝いを妹たちと分担して行いました。例えばお皿を洗う、お皿を拭く、そしてお皿を片付ける、まあ、この3つの役割をそれぞれ妹たちと話し合って分担しましたし、他にも金魚の水槽の水を変えるとか父親の車の洗車をするとか洗濯物を畳むとか、まあ、本当にいろんなことをみんなで話し合って協力して行ったことが大変懐かしい思い出です。他にもテレビは1日30分ということを家族で決めて、当然それぞれに見たい番組があるわけですけれども、曜日ごとに兄弟で話し合って番組表を作り、お互いが譲り合いながら話し合って、まあ、ルールを決める、そして兄弟でそれを守るということも、まあ、子どもの頃のいい思い出ですし、まあ、こういったことが大人になるにあたって貴重な経験になったなというふうに思います。皆さんにお伝えをしたいことは、まあ、こうしたさまざまなことを一方的に押し付けるとか大人がこう決めてしまうということではなくて、家族の中でそして兄弟の中で話し合ってお互いをこう尊重しながら決めていく、でみんなで決めたことはきちっとこう守るということは、この家庭という社会の最小単位だからこそできる、まあ、大事な機会ではないかなというふうに私は思います。最後に皆さんにお伝えをしたいことがあります。それはご家庭の中で子どもたちに愛してるよとか
大好きだよということを日頃どれぐらい伝えていただいているでしょうか。私は毎日、うちも3人子供がいますけども、大好きだよということを伝え続けています。そうしたことは子供たちにとって自己肯定感とか自己有用感を育む大事なきっかけになると思います。一人一人は価値ある大切な存在だということを教育大綱の基本方針にも謳っていますけれども、まさに最も小さなこの最小単位であるご家庭の中で子どもたちに一人一人は価値ある大切な存在だということを皆様には伝え続けていっていただきたいと思います。今回の家庭の日推進大会、新しい形で開催されるということでありますけれども、皆さんが子どもたちそして家庭のことをしっかりと議論する、そういった機会となりますことを願いまして挨拶とさせていただきます。ありがとうございました。それでは今年度の第一ブロックの取り組みを見てみましょう。第一ブロック青少年育成市民会議では、コロナ禍により家庭内でもコミュニケーション不足になっているといった課題に向き合い、エプロンに絵を描く活動を通して親子のコミュニケーションの高まりと市民会議役員と地域の方とのつながりを目指しました。サブテーマをお絵かきエプロン、コミュニケーションを通して第一ブロック内の小学生を中心に多くの方にエプロンにお絵かきをしてもらいました。その一部を展示したものをオープニングで見ていただきました。それでは早速エプロン作りを通したコミュニケーション場面をいくつか紹介します。はい、じゃあおはようございます。おはようございます。まずはお名前から教えてもらっていいですか。上松真宏です。はい、何年生。あ、5年生です。あ、そうなのね、はい、はい、じゃあ下の子は妹さんかな。はい、はい、お名前。うん、何年生です。2年生さんね。兄弟で今日は来てくれたの。はい、そうです。本当、これ今日は自分の絵が飾ってるって分かって今日メリーコスモスしたのかな。はがきが届いたので、それ。そっかそっか。あ、それで来てくれたのね、はい、ありがとうね。じゃあこの絵について聞いてもいいですか。はい、はい、じゃあこの絵は夏休みの思い出かな。ちょっと教えてもらってもいい。これは、去年だったかな、のことなんですけど、家族みんなでキャンプに行った時、サンセットを見たんですけど、それがすごい印象に残ってて、綺麗に描けてる。本当だね。描きました、妹さんも一緒に行ったんだ。そう、家族一緒に見た。二人なんだね、これはね。そう、楽しかったね。そっかそっか。じゃあお家の人とみんなで。そう、いい思い出だね。はい、はい、ありがとう。とっても素敵な絵やったね。たくさんの方が展示会場に足を運んでくださいました。ところで吉田さん、どんなことを感じましたか。家庭の日という言葉は聞いたことがあるけど、どんなことをやっていたのかなと考えていました。特に今はコロナで家庭内でのコミュニケーションも少なくなっているから、家庭の日を呼びかけて何か取り組みができるといいのかも。今回家庭内のコミュニケーションを作っていただくためにエプロン制作を取り入れましたが、なんでエプロンなの。エプロンは実用性があるよね。エプロンって家庭内で料理や掃除などのイメージがあるよね。だから家庭を強調するためにエプロンにしたんだよ。地域でエプロンの制作の依頼や回収も市民会議役員さんが直接足を運ぶことで、コロナで不礼が少なくなっているところに地域の皆さんに気づきを与えることにもなっているね。ここで会場に来られた方のアンケートを集計しましたので紹介します。家庭の日を知っていると答えた人は全体の 61% でした。さらに家庭の日を意識して取り組んでいることは何ですかと尋ねたところ、家族でイベントを考え楽しく過ごすようにしている、家族みんなで仲良く過ごすようにしている、家族揃って食事に出かけるようにしているなど回答がありました。エプロン展を見ての感想を尋ねたところ、子どもたちの元気な気持ちを感じることができてよかった、子どもと一緒に話をしながら作品を見ることができてよかった、みんなの絵を見て明るい気持ちになりました、
豊かな発想に感動しました。とてもいい取り組みだと思いました。家族を大事にしていることが伝わってきたなど多くの感想をいただきました。ここで各地域の取り組み動画を見てみましょう。いいね。じゃあ楽しい絵を描こうね。オッケー。だいぶできてきたね。うん、いいね。お、最後に何を描く？花火。花火ね。いいじゃない。できたー。何を描きましたか？こっちゃんがお誕生日になった日。6歳になった日ねの誕生日。はい、よくできました。違うって。ソルっていう字にこれやろ。ソルっていう字や。カラフルに色を塗って弟を抱っこしてるように絵を描きました。うん、そう、いっぱいいるね。うん、うん、すごい。あ、彼女はすごいね。スタンプも絵の具も複合できています。すごいね。いいね、この色選び。はい、お、ね、いいね、上手。ポン来てくる。いいよ、ポスターそのまま。お、すごいすごい、いいじゃない、すごいね。いい顔、いい顔ね。上手に描けてるよね。はい、いろんなエプロンをみんなが一生懸命考えて作ってくれてます。続いてこの会場に展示されるまでの制作の様子を音楽とともに見てみましょう。ありがとうございました。それではここで第一ブロック青少年育成市民会議山内義隆副会長が今回のお絵かきエプロンコミュニケーション活動を通して感じたことと市民会議としての今後の展望について述べます。こんにちは、第一ブロック青少年育成市民会議副会長の山内です。皆さん
第一ブロック発表いかがでしたか。私からこの本大会の取り組みと今後の展望についてお話します。まず実行委員会を立ち上げ6名でいろいろ議論をしました。どんな主張がしたいのか、どんなメッセージが伝わるだろうか、そんなことを一昨年の健全育成研修会で第一ブロックの皆さんから意見をいただきました。多くの意見ではコロナ禍で活動ができない、もっと普及したい、啓発をしたい、そんなご意見をいただきました。そこで実行委員会ではそのテーマから具体的なキーワード2つ、家庭と触れ合いを見つけ出し、具体的な活動を考えました。しかし、なかなかいい案は出ず、試行錯誤しておりました。そんな時、家庭と触れ合いのイメージから思いついたのが、お絵かきエプロンです。お絵かきエプロンを作成し、それを通して普及活動しよう、そんなふうに思ったのです。5月には普及と啓発の計画を立てました。その時、今まで通り学校や各地域に丸投げするのではなく、役員が各自で各家庭を回り普及していこう。その結果、ご覧いただいたような多くのさまざまな活動、普及があったのです。私はお絵かきエプロンとしてただ単に作品に残るのではなく、エプロンとして活用できる、そしてそれがお手伝いにつながり、今後さらなる普及につながるというふうに思っております。この市民会議の活動、ますます今後発展するように尽力してまいりたい、そのように考えます。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは本大会の大会宣言を第一ブロック青少年育成市民会議北村俊美副会長が行います。大会宣言。家庭は時代を担う青少年が人間形成に欠かせない社会性を身につける重要な学びの場です。コロナ禍にあって社会基盤はさらに大きく変化し、価値観が多様化している現在において、その家庭や家族のありようが問われています。私たちは第49回岐阜市家庭の日推進大会を契機に次のことを宣言します。 1. 子どもの心身の発達、親子関係のあり方など家庭教育に関する知識を学び、実践活動に生かすよう努めます。 1. 家庭の日を中心に家族でスポーツ活動や文化活動などを楽しんだりして家族のコミュニケーションを深めるよう努めます。 1. 家族みんなで仕事を分担し、家族相互に支え合って生活できるような温かい家庭を作るよう努めます。 1. 決めて守ろう我が家のルール運動の実践を通して家族の絆を深め、明るい会話が弾む健全な家庭を築くよう努めます。 1. 未来の予測が困難な時代においても思いやりの心、将来への希望、社会参画への意欲など豊かな心を育てるよう努めます。令和5年1月岐阜市青少年育成市民会議第49回岐阜市家庭の日推進大会。ありがとうございました。最後に第一ブロック青少年育成市民会議住和弘会長が挨拶を申し上げます。こんにちは。第一ブロック青少年育成市民会議会長の住です。一言お礼のご挨拶を申し上げます。本日は第49回家庭の日推進大会開催を動画配信とブロック別会場での大会参加という形で行うことにいたしました。さて、
本大会のコンセプトは、家庭・地域の人の触れ合いを通したコミュニケーション作りとしました。このことはいつの時代も青少年育成市民会議が大切にしていることだと思っております。このような考え方のもと、大会のテーマを心豊かな明るい家庭づくり、サブテーマをお絵かきエプロンコミュニケーションを通してとしました。このお絵かきエプロン活動を通して親子や家族のコミュニケーションを図ることを目指しました。また私たちの活動が家庭教育にも大きく関わっているということを分かってもらうことや、役員と住民とのコミュニケーションを図ることを目指してエプロン制作の依頼をし、活動を進めてまいりました。先ほどエプロン制作の様子の動画を見ていただいたように、家族の笑顔、人と人との触れ合いの様子が伝わってきたかと思います。またこの動画を作成するために地域の役員が役割を分担して取り組んだり、ブロック内で共通のテーマを持って取り組んだりすることができました。また岐阜県立岐阜城北高等学校の編集に携わっていただいた生徒皆さん、素晴らしい作品となりました。ありがとうございました。この場を借りしてお礼を申し上げます。次の時代を担う青少年を育成することは私たち大人の責務であります。青少年育成市民会議の理念にある地域活動を通して子どもの心を育てる組織としての市民会議、大人として責任、誠実、信用を模範にする市民会議を大切に、役員が中心となって各種事業や啓発を粘り強く続けていくことの大切さを今一度認識し、今後も前進していきたいと思っております。本日は最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。皆様のご健勝、ご多幸、ますますのご活躍を記念いたしまして、第49回岐阜市家庭の日の推進大会の結びの挨拶とさせていただきます。ありがとうございました。岐阜城北高等学校生徒会のメンバーを代表して一言挨拶させていただきます。私は毎月第3日曜日が家庭の日だと知っていましたが、どんなことをしてきたのかと聞かれると思い出すことができませんでした。なので今回皆さんの取り組みを拝見し、子どもたちがエプロン作りを通して親子のコミュニケーションを深めている姿が家庭の日の思い出になるのだなと感じました。これからは私も家族の一員としての自覚を持ち、コミュニケーションを積極的にとって絆を深めていきたいと思いました。今日は司会者という大役をいただき、とても勉強になりました。心から感謝しております。本日はありがとうございました。